にちは、ミレアムベイビーデザイナー粟良翔平です。ミレアムベイビーは、自由なストリートをコンセプトにストリートスナップに取られるようなインパクトのあるアイテムを展開しています。ぜひご覧ください。どうぞ。パッチワーク風袖長シャツとストレートパンツについて説明します。見ての通りインパクトのあるシャツと丈長めで裾で少したまるのが特徴のストレートパンツです。パンツのシルエットはシンプルですが、よく見るとパッチワーク風の生地を使用して製作しておりますので、他にないパンツになっています。シャツはこれ1枚で着てもいいですし、中にインナーを合わせて着ていただいてもとても可愛いです。パンツの履き方もシルエットがすごくシンプルで、生地もそこまで派手じゃないので、どんなアイテムでも合うと思います。3連リブサークルポケットスウェットとコーデュロイハーフパンツについて説明します。スウェットはリメイクで、パンツは1からパターンを引き製作いたしました。スウェットのリブを3つつけてハイネックにし、フロントに異素材で合わせた丸型のポケットをつけて可愛いスウェットにいたしました。ハーフパンツはコーデュロイ生地で製作し、裾にもベルトループがついています。ベルトで締めてシルエットを変えることで表情が変わるアイテムになっています。スウェットはかなりオーバーサイズでユニセックスで着れるアイテムになっています。セットアップについて説明します。ジャケットはリメイクで、パンツは1からパターンを引き製作いたしました。パンツは丈が長めで、裾にたまるのが特徴のストレートパンツです。生地にこだわり、他と被らない柄で製作いたしました。ジャケットの右側にパンツの生地を差し込み、肩をドロップさせることで他にない面白いシルエットを出しました。ジャケットの後ろを切り抜き、インナーを見せられるディティールとベルトで絞ることでシルエットを変え、表情が変わるアイテムとなっています。パンツは生地が独特ですが、シルエットはすごくシンプルなので、 T シャツでもシャツでもどんなアイテムでも合うパンツになっています。ベースオンラインショップでご覧いただけます。また7月23日のサマースクールにて物販も行いますので、ぜひお越しくださいませ。以上、ミレニアムベイビーでした。